はい、はま寿司でお寿司食べてきました。満足でした。で、結構食べたん。30皿ぐらい食べて、で、あとなんかアヒージョとか、あと子供たちは、ね、何食べた？ケーキと三色団子、あっちゃんコーヒーで、3900何本か、4000いかへんかったの。安っ。はい、ということで帰りたいと思います。どこ行こう、どっから帰る？左でやなあかんねんな。こっからな、ラム寄って帰る？ラムでパン買って帰るわ。そんなにもいらんけど、食パンがもうないのよ。ラムせっかく来たし寄って帰ろう。この前お肉よかったからな、大丈夫やしな。詰めるか。なんで詰めるか。最悪。信号待ってんのにさ、右折出してんのにさ、あ、一台も空いてたんよ。空いてたのに詰めてくれ。嫌われてんのかな。さっちゃん嫌われてるんだ。ここガレージあって、それをつけられて。なんだっけ、アイスいらん？アイス欲しかったら買ってたるけど。くっつきやすいやつ。いらんの？え？くっつきやすいやつ。くっつきやすいやつ何よ？取るときにくっつきやすい。何をだよ、取るときにくっつけて。あの。取るときに。ソフトクリームみたいなやつ。ちょっとお買い物してきます。はい。今日も財布だけ持っていこう。そんな買うもんないからな。ちょっと持っとけよな。では行ってきます。はい、ラムでアイス買ってきました。お、コーヒー、違う、こうや、みたらしあん、はい。です。はい、みたらしのアイス、大阪名物先端みたらし団子のアイス、ちょっと面白いから買ってきました。で、みたらしあんとブルーベリーレアチーズケーキかなのアイスと、ソフト、光がソフトして、量は何もしてなかったから、みたらしとブルーベリーとどっちって言ったら、なんかみたらしの気分じゃないからブルーベリーとか言って感じで、食べたいと思います。言いながら帰ります。どこも寄らへんもん。本屋も寄らんでいい。寄るとこあんねやったら。え、ゲーム？今ゲーム面白いないよ、マジで。ビータなんか買わへん。ビータ2万円ぐらいですね。ビータとゲームのとこだったら2万5000円とかするやん。ちゃうん。あ、これ選んでんの？開放倉庫。開放倉庫でビータ売ってるけど買わへんで。ビータなんか買わへんの？1万円切ってた。あ、おいしい。ないわ。あったか。開放倉庫でも1万8000円ぐらいするよ。切ってたら買ったんだけど、絶対切らへんから。うわ、美味しい。美味しい。みたらしのアイス食べる？めっちゃみたらし。美味しい。これ5牛派遣。5牛派遣プラスで。おいしい。サーティワン買って買ったな。まあいいや。雪だるまキャンペーン、ほら、サーティワン開放とか選んでいい？寄りたい。え？寄りたいの？
のことが解放書を読みました。ここはいいね。夜8時、空いておりますな。乗っとんな。結構解放書が時間かかるよ。うん、ん？アイス食べて帰っか。アイス食べ終わってから行きましょう。アイス食べてから解放証拠行きます。うん？食べられへん、食べたるわ。なんか特殊な味やから変えたのか。いいから、そっちを特殊な味や。特殊やよ、みたらし美味しいよ。みたらしの匂いじゃない。車乗ってる時にアイスとかありえへんやろ。うん？何？車乗ってる時にアイスあるわ。車乗ったらあったら大事やん。ズビンとアイスとかやろ。うん、モンガのアイスね。え、いや、それはいいな。もう食べられへんのすね。食べたるわ。せっかくさ、一人一個ずつ買ってたのに文句ばっかり。いいよ、アイスいらんよ。文句言われるよ。ちゃんと言うよ。聞いてへんかったもん。アイス選んで言ってたの。聞いてへんかったもん。うんって言ってたやんか。本当にやんのとか言ってたで。ほんま？すごいから演じてる。スプラトゥーン買い取り4000円やって。Wii U の対抗2000円やって買い取り。スプラトゥーンフェス終わったしな。マリカ8買い取り4000円やって。スプラトゥーンフェス終わったしな。どうする最低。手に届かへん。椅子ついてんだ、拭いといてやん。どこにあるの？ティッシュ下敷きにしたよ。ティッシュどこにいなかった？ないよ。最悪。最悪。手もベタベタなって。美味しい。うめえないぞ、美味しいよ。これはクラスででっかい方やね。うん、でっかい方。一番でっかい。二番。男で一番。男で一番大きいの。マジで。珍しいな。中村家みんなちびやから一番前ばっかりなのに。違う間違えた。何？クラスで5番ぐらいに大きい。じゃあ中途半端だ。大丈夫やで。20人やからな。1/3。うん。プレフォー10個買い取り 28,000 円。
じゃあ効果解除しますか。効果28000円売り値でか。何でも買いますって、ほんまに何でも何でも買いますって書いてある。ほんまや、嘘つき。何でもこれもいい。嘘つきやな。なんで嘘つきやな。何でも買いますって言うけどさ、うん、持ってきたものしか買ってくれへんやろ。嘘やな。じゃあ店とか買い売りたいって言う人さ、どうすんの。買ってくれんじゃん、そこに開放倉庫できね。また本買うのよ。店売りたいんですけど、ここに持ってきやんなダメですかって。本は？おずまさんのガチャあんの？違う。あ、小説本？おずまさんの？裏声にこうてくれるんじゃん。10円。漫画の何ページ、メカを切り取ったやつ買ってくれるじゃん。動画はどうするの。動画、あ、撮ってるの忘れとった。はい、忘れとったよ。あげるよ。早く行こうぜ。声が入ってたらかった。早く行きたいな。はい、じゃあアイス食べ終わりました。では行こうか。まだ光は食べてる。光が食べ終わるまでちょっと待ってます。で、あ、やばい。ラインに出しもった。ライン出しあかんねん。前は。え？LINE はピュアちゃんちゃうで。 LINE は仕事を作ってるからさ、うん、まだあれやん、女の子になったら知らん人がおるから出してあかんかったら忘れとった。もうええわ。まあ、フェイスブック出してるからいいわ。今どうでもいいやね。ってことで、開放倉庫行きたいと思います。では、行ってきます。